はい、あゆむです。よろしくお願いいたします。それでは今回はいよいよ2022年の賞金対局料ベスト10が発表されましたので、その速報をやらせていただきます。まず早速第10位は前回からワンランクダウン、稲葉八段1580万円、前回からマイナス123万円となりました。竜王戦での活躍などが光りました。そして第9位はこちらも竜王戦で長決まで行った活躍が光った山崎八段、前回の県外から一気に9位までジャンプアップ。前回おそらく1400万円ぐらいだったんで、370万円ほどとなっております。アップとなっております。そして第8位は佐藤天彦九段、棋王戦挑戦者決定戦まで行った活躍などが光りまして、前回から319万円ほど増えて県外から8位に一気にジャンプアップとなりました。そして第7位は菅井八段、朝日杯で優勝などが光りまして、前回から296万円アップの1970万円、順位7位に浮上しております。そして第6位は藤井竜王と竜王戦で死闘を繰り広げた広瀬八段、2166万円、前回から866万円アップしまして、一気に県外から6位浮上となっております。やっぱりこう竜王戦が賞金高いので、竜王戦である程度上まで行くと、まあトップ10まで食い込めると、そういった形でございます。続きまして第5位は斉藤慎太郎八段、2362万円でございます。前回から205万円ダウンですが、順位は一つ上がりまして5位に浮上。やはり渡辺名人と2期連続で名人戦戦ったというのが大きかったですね。続きまして第4位は前回と変わらず永瀬王座、4668万円。やはり王座4連発したのが非常に大きかったと思われます。前回から153万円下がったものの、4000万円台をしっかりキープとなりました。果たして今期5連覇して名誉王座、永世称号の獲得なるかどうか注目です。そして第3位は前回からワンランクダウン、豊島九段5071万円となりました。前回から3000万円ほどダウンしてしまいましたが、トップ3圏内はキープという形になっております。去年は藤井竜王とたくさんのタイトル戦を戦ったことが話題となりました。竜王戦の賞金が今年入るということで、まあ、それで、今5000万円と、そういう形になっているわけですね。そして第2位は前回1位からワンランクダウン、渡辺名人となりました。7063万円、前回から1131万円落ちてしまったんですが、名人と棋王を防衛して高い水準をキープしております。果たして今年はどうなるか注目ですね。そして第1位は前回4位から3ランクアップ。やはりこの人が来ました。藤井竜王。去年の6996万円から5209万円アップ。自身初の大台1億2205万円となりました。まあ、やっぱり5冠取ってるっていうのが非常に大きいですね。これが大きく大きく賞金に反映されております。さらに、今期はですね、まあ、5冠達成だけじゃなくて、棋王挑戦決定、そして名人挑戦まであと2勝と勢いが止まりません。銀河戦や JT 杯の2期戦優勝に加えまして、 NHK 杯戦で現在ベスト8、そして朝日杯戦で現在ベスト4となっておりましたので、前人未到のグランドスラムにあと5勝と迫っております。もし8冠達成ということになれば、史上初の、賞金ランキング3億円到達ということがあるかもしれません。ちょっと、まともに計算したことがないんでわからないんですけど、どうですかね、8冠達成プラス全棋戦制覇だったらギリギリ3億円届くでしょうか。ちょっとまた計算してみたいと思います。ちなみに羽生九段は、2022年度は残念ながらトップ10から、県外になってしまいました。こちらですね、前回3236万円から、トップ10県外になってしまったんですが、まあおそらく2023年は王将戦の7番勝負出てますんで、トップ10返り咲きが濃厚となっております。6連勝で挑戦したの本当にすごかったですね。そして藤井竜は2023年度は対局料だけで2億円いく可能性は十分あります。まあ、2億で済むかどうかってとこですよね。藤井竜は前期の竜王戦7番勝負の賞金が、今年度に加算されますんで、まあ、2億はいくのかなというふうに個人的には見積もっております。棋王戦と名人戦でどうなるかですね。名人ダッシュ、棋王ダッシュということになると、ほぼ間違いなく2億、到達することになると思います。あと他のタイトル防衛できるかどうかとか、そういったところも注目でございます。
本の印税や CM 料、そしてイベント出演料などを合わせますと、藤井竜王の2022年度の総収入ですね、こちら3億円超えは濃厚と思われます。藤井聡太の何々とかよく書店で並んでるの見たことあると思うんですけど、そういった本の印税とかですね、やっぱりこう今将棋界で一番売れてるのって、まあ、藤井聡太監修次の一手とか、藤井聡太監修詰将棋とか、あと藤井聡太の、名曲中とかなんたらかんたらとかあるんですけど、だいたいあの藤井竜に、ね、あの印税ちゃんと入ってくるんでですね、まあ、その本の印税が非常に大きいと。そして CM 料ですね、皆さんも見たことあると思うんですが、藤井竜が多いお茶とか、サントリーとかいろんな CM に出演されておりますんで、まあ、それも数本出てますから、まあね、数千万からあるいは1億ぐらいと、そういう可能性もあると思います。さらにイベント出演料ですね、藤井竜いろんなイベントに出てくれてますけど、この出演料も非常に破格になりますんで、まあ、こういうものもろもろ合わせていきますと、まあ、おそらく3億円超えは濃厚かなと、そういう形でございます。ちなみに藤井竜王は最短なら2023年10月に八冠達成となります。今まで歴代最高賞金獲得記録は1995年度羽生七冠の1億6997万円となります。前人未到の七冠制覇、羽生フィーバーが起こった1年でした。この時羽生先生は、まあ、皆さんもご存知かもしれませんが、公文式の CM をはじめとする様々な CM などが舞い込んでまいりまして、おそらくこの対局料以上にそういったところでも稼いでいたんじゃないかなと推測されます。ちなみに2023年10月に八冠達成となれば、史上初の対局賞金2億円台も十分見えてくるというところですね。藤井竜のすごいところは、五冠達成だけではなく、あと3勝で NHK 優勝、そしてあと2勝で朝日杯優勝と、そういうところまで来ておりまして、JT 杯、NHK 杯、銀河戦、そして朝日杯の史上初のグランドスラムですね、それがあと5勝で実現するというところまで来ております。グランドスラムプラス八冠達成ってなったら、もう史上空前、もう二度と誰も破れない、凄まじい記録になりますね。果たしてどうなるか注目でございます。直近の対局で永瀬王座に敗れてしまって、歴代最高勝率記録は少し厳しくなりましたが、まだまだ華々しい記録がたくさん残されているという状況ですね。まあ、もし対局賞金2億円台ということになれば、当然、まあ八冠達成していれば、羽生九段と同じようにたくさんの CM が舞い込んだり、いろんなイベントあったりとか、まあ、バラエティ番組呼ばれたりとか、そういったこともありまして、おそらくまあ全く2億よりかけ離れた総収入、なんならもう本当に、あと本とかもバカ売れしますからね、そうなったら。あと藤井先生のドキュメンタリー映画とか、まあ、そんなのも作られるかもしれませんので、そうなっていくと本当に賞金、まあ、2億とかじゃなくて、収入だと5億とか8億、7、10億とか、まあ、そういうことも十分考えられますね。まさに藤井ドリーム、真っ只中でございますが、果たして八冠達成なるかどうか、またこの羽生九段の持っている1億6597万円という記録を突破できるかどうか、その辺も注目でございます。またこちらですね、2023年のランキングも一応軽く予想してみたいと思いますが、羽生九段はおそらく、まあ、間違いなく王将戦、7番勝負やってますんで、トップ10には復帰してくると思います。どの辺に行くかちょっと、おそらく7位か8位ぐらいかなというところですね。そして永瀬王座は、まあ、王座戦ありますので、間違いなくトップ5には入ってくると思います。豊島九段がちょっと一気にガクッと落ちてしまう可能性はありますが、どこまで順位保てるか注目ですね。まあ、少なくともトップ10は 100% 入ると思うんですけど、まあ、ちょっとおそらく3位内っていうのは厳しいかもしれません。そして渡辺名人、名人と棋王防衛できるかどうか、これが大きく賞金に絡んでいきそうです。まあ、なんといっても藤井竜が、八冠達成なるかどうか、まあ八冠って言っても本当に難しいんですけどね、確率的には本当に、まあ、8% もないぐらいの確率ではあるんですけど、もう十分射程圏内入ってますんで、ぜひここまで来たら見てみたいなと思っております。まあ、さらに前人未到のグランドスラム、そして八冠達成ですね、ありえないことだと思っておりましたが、射程圏内に入ってきました。どこまで賞金額を伸ばしてくるか注目でございます。
ということで、ここまでご視聴いただきましてありがとうございました。高評価、チャンネル登録いただけますと大変励みになりますので、どうぞよろしくお願いいたします。それでは、失礼いたします。